奏者が演奏している際にはお金が流れることも多いんですけれども、特に今の時期なんかはもうラマダンも終わってパキスタン結婚シーズンでもあると思うんですが、結婚シーズンなんかだとまたロールあるいはフォークソングなんかもいろんな冠婚葬祭で歌われることも多いので、いろんなその結婚式の会場に行って演奏されたりするわけですが、そのためにやはり大量のお金がまかれてですね、それをこう自分たちはロール奏者とあと、フォークシンガーに弟子入りをして、2003年から毎年のように行ったり来たりしているんですが、本当にそのお金拾いというのは大変でして、特に結婚式の場合なんかは子どもたちが横からお金を取って近所の子どもたちがお金をこう拾っていくような場合もあるんで、その子どもたちに負けないように弟子が総出で一生懸命稼いだりするんですけど、現在中に見た形に自由的で、場所によっては子どもたちなんかがいるので、ラブラブシーンというやはりラブになる静寂の中は本当に小さい子どもも夜静寂に来て踊ったりもしてるんですが、さすがにババシャーデマールなんかの場合は、子どもたちがおらず投げ銭を奪っているような子どもたちもいない。で、木曜日にそのババシャーデマールというところではドール、この大きな両面バチ打ち大太鼓なんですが、そのババシャージャマルというのはジャルカンなんですね。シャージャマルがそうです。彼らお墓ですね。約聞くところによると500年、600年ほど前から同じようにその木曜日の夜に、太鼓の儀式が行われる。大体その太鼓の前に、フォークシンガーが歌って場を温めておいてというのもおかしいんですけれども、そんな具合で、スーフィーシンガー、フォークシンガーが、歌えるようなこともあって、でその後は、夜も更けてきて太鼓の音を一生懸に、聖女につなげることになります。で、木曜日ババシャージャマールという場所は1階と2階と上と下と両方で太鼓の演奏がされているんですが、今日ちょっと見ていただく、映像はババシャージャマールの下の方で、行われているもので、パプーサインと、相方のジュラサイン、ジュラサインはパプーサインの一番弟子で、師匠と弟子が叩いているような映像です。で、その周りには、ダマリと呼ばれるダンサーがですね、太鼓の音に、合わせてトランスしているというような世界が繰り広げられます。今ちょっと現時点でその木曜日ババシャージャマールのこの、儀式というものが、今は、セキュリティの問題等でちょっとストップしているような話も先日師匠たちに電話したときにババシャージャマールでやってないんだよっていうような話もちょっと聞いたんですけれども、その場合にそのババシャージャマールに
そうですね。映像的に見にくいことがあるんですけども、これが長沢さんの下の部分、あと2回目の映像を行うんですが、通常、私のラフォールの基盤の中で、今、手前に出ていた、導入には音がたくさんとか、必ず同じぐらい16音以上の音があるとされているので、すべてこういう音の設計で作られて編成されているんです。サインドホールのところで、このツンバという楽器をサインドホールが使っているものよりもちょっと小さいサイズのものなんですけれども、パンジャブのいわゆる弦楽器でですね、サインドホールは、この楽器を弾きながら、バラブレーシャーの、指令とか、あるいは自分でたちをさまざまいろんなエッセンスを加えながら、歌う。で、こっちの方がいわゆる動楽器、手打ちの両面小太鼓になるんですけども、こちらの太鼓の方はよくその結婚式なんかでも女の人が結婚式なんかの時にこう女の人たちがみんな集まってそれぞれが一曲ずつ歌ってっていうそういうこともよくありまして、どこの家にでも大体一つや二つあるような感じの古代